持続可能性パッケージの一つとして、バイオディグレーダブルをご提案いたします。はい。地球環境に優しいだけじゃなく、新たな糧となるバイオディグレーダブルは、環境を大切にしながら、より良い暮らしを目指します。どうでしょうか？バイオ。どうでしょうか？ Biodegradable